ビリ。こっちちゃんと思ってる。急に静かになったね。うん、ちょっと黙ってモードがね、やっぱ分かるよね。なんとなく。あ、いや、今あの書かれてたんですよ。一回この後、じゃあ喋ったらダメのやりません？無言でやってほしい。一回。あ、やろうやろう。じゃあ無言やろう。はい。だから今のうち喋りましょう。うん、そういうのやめよう。ね、そういうのやめよう。ナイス。じゃあちょっと飲んだ後に、はい、じゃあ俺が2番、俺1番、1番、3番で、はい、あの無言ですよ、次は。喋ったらダメよ。次ダメ？はい。で、笑ってもダメだし。じゃあ一応あのリスナーさんに、あのみんなにちょっと許可を取ろう。笑らずに1回3人で監督します。あ、いやもうそのお願いしますと来てるんですよ。笑ってはいけない、喋ってもいけないダーツ。おならとかもダメ？いや、おならもいいんじゃない？喋ったらもうどんどんショット出てきますからね。めっちゃ来るな。あ、リスナーさんがアウトってなったらもうその人は誰かが、はい、じゃあ決めてもらいましょう。それからもう王鵬とヤンマが危ない。だって喋らんもん。もうじゃあ行きますよ。高田さんが一投目投げてからスタートする。いやいや、俺よ。あ、ヤンマさんから。お願いします。あ、じゃあお願いします。今まず喋っていいの？あ、お願いしますで。今回は喋っちゃダメ。ダメ。うん、じゃあお願いしますで始まりますね。はい、お願いします。お願いします。お願いします。マジふざけんなよマジで。ちょっと待って。マジか。あ、リスナーさんね。ヤマさん。え、俺だけ？え、俺だけ？ヤマさんやろ。もうみんなアウトでしょ。だって今まで一回もノーブルなのに。これでノーブルする。しかもさ、いやマジやりづらいのぞ。ひどいわ。いや俺だけアウト？マジか。俺こらえきらんかった。ちょっともうひどいわ、ちょっと俺先投げますね。うんうんうん、そうね。まあじゃあワンペナってことで。はい。うん。マイク切れんかなこれ。はい、ナイスアウト。あ、ナイスアウトとか言っていいですよね。無言でしょ、無言でしょ。